11月23日木曜日の全国のお天気をお伝えします。まずは天気図から確認していきましょう。前線を伴った低気圧が大陸から接近します。北日本や日本海側では天気が下り坂となりそうです。天気分布予想で確認していきましょう。太平洋側のエリアでは晴れて日差しが届くところが多くなります。ただ北日本や日本海側はだんだんと天気が下り坂です。北海道はだんだんと雨が降り出します。夕方以降は東北や山陰、北陸エリアでも雨が降り出すところがあり、一時的な強まりや雷、突風や雹にも注意が必要です。では予想気温も確認していきましょう。朝は冷えるところが多くなりますが、だんだんと気温は上昇します。日中は20度以上まで気温が上がるところもあり、日差しの下では暖かさを感じられそうです。ただ日本海側沿岸部では風がだんだんと強まり、気温の数字よりも寒く感じられるところがありそうです。服装選びにお気をつけください。以上、全国のお天気をお伝えしました。最新の気象情報はアプリウェザーニュースからも詳しくご確認ください。